阿部学 FM。 イエイ。はい、時刻は22時になりました。阿部学 FM。 今夜もバタバタでございます。そうです、バタバタです。今日はね、 MC の、 渋谷龍樹くんがいないので、ちょっとねこちらの方で顔だけ、うん、絵だけ、ちょっとの間だけ言ってもらうような形で。可愛くなっちゃったね。渋谷くんそんな可愛くないでしょ。ちょっとしんこちゃんも連れてきてもらってね。こんな感じでやっていきたいと思います、はいはい、まずはですね、私が火曜日の毎週、第5火曜日だけなので、またちょっとね軽く自己紹介したいと思います、はい。絵本作家で看護師のともみと申します、で、まあ、絵のお仕事がメインで、まあ、絵と、あとキャラクターデザイン、こういうのを描いたりとかしてます。なるほど。で、今日はですね、皆さん明日何の日か分かりますか。はいはい、ちょっと俺らもまず名前言わないと、みんな全然聞こえない。俺もなんで第5週目にあいつがいるんだってちょっと題になってっから。確かに確かに。とりあえずじゃあ俺ね、自己紹介的、はい、ボーイ系ボーカリスト阿部学です。阿部学 FM の一応主人公でございます。よろしくお願いします。はい。そして、はい、今日はあの代打で来ております、楽しんごです。よろしくお願いします。ね、さっきね、龍樹くんがいないっていうところでね、応援に来てもらいました。はい、私ポエムカズダイです。はい、よろしくお願いします。普段は1週目から、やっております。お笑い芸人です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。それで本題に行ってよ。それで本題に行ってください。明日3月31日って皆さん何か分かる、あと2時間後3月31日、なんとか記念日みたいな感じ。そういうこと。いや、そんなんじゃないんですよ。3月31日に誕生日の人の誕生日。あー、それもあるけど、実は明日は2021年で最高の日と言われてるんですよ。最高、最高、最高の日。なんで福原上何大丈夫です、進めてください。分かんなかったらどんどん流してたら。すいません、転写日っていう、転写日あんまり難しい話しないでね。成功する日、その日に何かを始めたら成功する日って言われてるのと、はい、下ネタじゃないですね。違います、違います。バカ者。字が違うわ、それは。いいですね、俺アシスタントにいるといいですね。メインじゃねえと。ちょうどいいよ。あと、一粒万倍日って言って、一つのことが1万倍にも上がるっていう、はいはい、だからお金とかを使うと、よく、そうそう、宝くじ売り場にね、乗っかってますよね。プラス虎の日って金曜日一番いい日って言われてるが、3つ重なった日で、今年最高と言われてる、あと2時間後この番組見た方は皆さん、この番組のあれじゃちょっと違ったのね。そう、幸せになれるんじゃないかと。この番組じゃ違うじゃんかよ。1日前だから違うじゃんかよ。無理やりすぎない。でも2時間後って教えて、もう0時0分から、もう0時0分、そう、幸せを感じれるというかね。そういうことね。そうだね。だこの番組は、ね、ちょっと残念ですけども、残念ですけどね。私はすごい、それで、お財布をね、新しくしようと思ってて、で、お財布はなんか誰かに買ってもらった方がいい。もういいでしょ、これだけ儲ければ。そうよ。儲けてないですって。ね、噂によるとね、柳井さん抜いたって言ってたよ。ね、ユニクロのデザイン全部やってんじゃん。やってないよ。だってアマゾンのなんかあれもすごいらしいじゃん。いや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 。なんかあれでしょ、ラッセン君って呼んでるでしょ、あれ。何？クリスチャンラッセン君って呼んでるでしょ。本当？言ってません。言ってないよ。言ってないです。はい、そんな感じで明日はいい日ということで。なるほどね。はい。ではさあ、今週も参りましょう、はいはい、せーの、阿部学 FM。 君のそばに戻りたい、君とずっと笑っていたい、伝えきれない思いたいだけ、もっともっと欲しくて。イエイ、イエイ。ありがとうございました。ありがとうございました。阿部学 FM、 この番組はですね、毎回ボーカ系ボーカリストの阿部学の関係深いゲスト様をお呼びして、楽しいゲストトークとか繰り広げ、笑いがね
ごめんなさい。だいぶ大丈夫です。うん、歌ってみた、歌ってみたありの50分のトーク番組となっております。なってまーす。なってますよ。今ボーイを防火系とかわけわかんない。言ってますね。ボーイ系なので、ボーイ系です。ですはいね、かと生暴力の暴力、威力の威です。まあでもこれがね、それは古いね。でまた今回の番組のコメントはツイッターの、うん、アズパン FM、うん、はい、AGPANFM の、ただいま阿部学 FM 放送中のツイートにですね、うん、コメントしていただければ私たち拾いますので、うん、そうですね、写真入りで多分、ね、そうね、ツイッターのとかしてね、はい、ツイートしてくれると嬉しいです。はい、はい、またこの番組は、トレールフレッシュというこちらの、はい、素晴らしい流れ。はい、こちらの番、トレールフレッシュというですね、うん、はい、オゾン発生器というね、うん、そうですね、4とオゾンのパワーで脱臭除菌というね、こちらのものを使っておりますので、スタジオのコロナをやっつけろということでね、はい、しておりますので、ぜひご安心してご視聴いただければと思います。その通りでございます。はい、マスク取ってますからね、はい、はい、私だけマスクしているんですけど、うん、私の商品です。いや、じゃあした方がいいよ、これ宣伝な、宣伝か。ちなみに私、今動画しちゃったけど、プロレスラーではございません、ね、はい、誰も思ってないから大丈夫。なんか道の草の流れだとプロレスラー見えちゃうから確かに確かに、ちょっとガタイがね、いいいい。あ、番組自体の流れでいくとですね、そうそうそう、アズーリさんの流れでいくとね、そうそうそう、はいはいはい、確かに、なるほど。はい、で、なんだっけ、私のコーナーだ。そうだよ。そうなんです。この火曜日第5週目っていうのはですね、うん、一応ね、私の番組、まあ、渋谷りゅうきくんと私の番組なので、うん、ちょっとね、私のコーナーを設けさせてもらいました。絵本作家ともみがゲストさんの顔をイラストにしてみ、うん、して、あ、でもない、こうでもないと、ちょっとね、トークしていこうと思います。はい。で、じゃん。じゃん。出し方ヌルヌル出てきたよ、ね、じゃんってやりたかったんだけど、なんか普通に出してきた、ね、ね、なんかね、はいはい、引っかかっちゃって、この慣れないものにね、はいはいはい、で、今回のゲストはこの方なんですけれども、うんうん、なんて書いてあるんですか、英語で。唐辛子じゃん、これ唐辛子、そう、人じゃねえよ。そうですよね、ということでちゃんと人も書いてきました。こんな感じです。あ、こちらの方がゲストですか。なるほどね、多分、はいはい、今日の、うん、ゲストさんは、うん、結構ね、ファンの方も多いので、これを見ただけでね、うん、ツイッターのアイコンとか、はい、YouTube のねアイコンとかで、うん、この人だって分かってくれてる方たちが、ね、多分この画面越しにいるのではないかと思います。下なんて書いてあるんですか、それ。スパイシージョニーじゃない、うん、まあ、スパイシージョニーさん来んじゃない書いちゃってんじゃん、書いちゃってる、絵じゃねえじゃん、文字じゃん、これスパイシージョニーさんっていうなんか違うアーティストの方かもしれない。そうですよ、そういう名前の誰かかもしれないじゃないですか。まあ、ラーメン食ってますね。可愛いですね、がね、やっぱりね。私は仕事でこうね、関わってた方でもあって、うん、グッズを作ったりとか、ちょっとね、今日ね、私、見えないかな、こう。あ、下にも着てるんだ。着てる。いや、どんどん脱いでいいよ。脱ぎすぎないようにしてもらえれば。これですね、はい、さっきのイラスト、これの前のイラストの T シャツ、これまだ新作で売ってないんですよね。ですけども、こういうのをね、ちょっと作らせてもらってます。なるほどね。そうなんですよね。わかりました。さすが絵本作家。いきますか。はい、それでは一曲聴いていただきましょう。うん、阿部学さんのリフレイン、うん、どうぞ。どうぞ。
自己紹介前から喋っちゃった。すいません、ごめんなさい。自己紹介前からゲストが大フィーバー。すごいね。すみません。ゲストをお呼びしましょうって言いたいとこだったんですけど、はいはい、もう来ていただきました。激、は、辛、いはい、ジョニーさんでーす。イエイイエイ。今日もみんなのお尻に火をつけちゃうぞ。イエス。激辛系 YouTuber でございます。よろしくお願いします。お願いします。すごいね、このお尻じゃないですけど、はい、ああいやもうこれもユニフォームですから、ユニフォーム、はい、でもこれもちゃんとファンの方がそうです、これファンの方がプレゼントしていただいたんですよ。ファンから欲しいな。いやファン頼りで、いやまあまあ愛されてる、もう本当おかげさまで愛されてる、はい、いやもうでも愛されるの才能ですから、ね、いやもうありがたいですよ、さすが人気 YouTuber。 いや何を言ってるんですか、ちょっと勘弁してくださいよ。ちょっとやっぱ学者がこれですね、やっぱね、学者がめちゃくちゃごまつってる。ごますらないとね。ごますりすぎ。あの、はい、ね、ジョニーさんにいろいろこうね、ね、いろいろしてもらえない。いやいやいや、すりごま好きでしょ、やっぱ。バカ野郎。タンタン麺とかに入ってますからね。確かにね。今日うまからタンタン麺食べてましたもんね。楽屋でね。なんで朝食ったやつそうなのか。さっき食べてました、ね。大タンタン麺じゃあ、じゃあジョニー君から。はい、まず自己紹介か、そうですね、自己紹介してもらえますか、はい、まあちょっと言ってますけども、まあ見ての通り分かると思うんですけど、辛いものが好きでですね、気づいたら、YouTube をやっておりました激辛ジョニーです。一応ですね、去年2020年のうちにですね、47都道府県すべての都道府県で、まあ激辛料理店を回りまして、全部撮って食べて、YouTube 上にアップしてますので、ぜひぜひ、皆さんよろしくお願いしますという感じなんですけども、すごい、はい、辛いもの好きですか皆さん。辛いもの、はい、いや僕結構だってさっき担々麺食ってるから、そうだね、うまから食べる、俺もまあまあそんな強くもないしそんな良くもないし、まあ人並みぐらいだと思うんですけど、たまたま数日前にね、中本さんの、はい、お伺いしました、ね、さっき、食って、はい、おたまたまだなと思って、本当にたまたまタイムリーですね、運命ですね。俺もそう思いました。あそうだ今日ジョニーさんなんだと思って、なんかそれをネタ作りで食ったみたいとか本当思っちゃって、たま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 本当たまたまなんですよね。ありがたいです、はあはあはあ、私は辛いのダメですね、どっちかというと。そうダメダメダメ、一緒に撮影にね、はい、ね、はい、行きましたね、お邪魔したことあるんですけど、はい、あのジョニー君向けに作ってくれたパエリア、うん、パエリアありましたね、もう一口で火吹いた。まあ本当に火は吹かないんですけど、ね、でも辛いやつってさ匂いだけでもすごくない、そうそうそう、なんかむせるね、肺がやられますからね、むせたりしますもん、普段毒薬みたいなもんですからね。そうですね、戦争でも使われたもんですからね。そうだよね、サイリスリーとか、ね、使いますから、ね、爆弾の中入ってるもんですから、すごいよ。はい、でジョニー君は実は元自衛官だった、自衛隊の、ちょっとねそこをねちょっと掘り下げて聞きたいなと思って、掘り下げちゃいますか、恥ずかしいな。自衛官金髪ありですか、ね、もうやめたわ。まあ体感してますからね、大丈夫ですよ。まあでも坊主でしたから、ね、私は、はい、そこからそう YouTuber になったのかとかね、いろんな話をねちょっと聞きたいなと思います。はい、わかりました。一応、僕高校卒業してそのまま2年間自衛隊、まあ2年間だけなんですけども、あの入ったんですけれども、まああの僕もともとその野球をやっておりまして、まあ、大学は野球をやるためのものだと思ってちょっと考えてたんですけども、うん、ちょっと肘の方を怪我しましてですね、うん、まあ、大学はで野球をやるのは無理だとで考えた時に、まあ、なんか大学に行く理由もないかな、特にないかなと思いまして、まあ、ちょっと違うもの投げようみたいな、何を投げるんだ、バハ、ね、手榴弾投げたいんですか。そんな手榴弾マニアじゃないですか。それで自衛隊になったんだな。そういうね、で結局サジを投げちゃった、バカ野郎、うまいこと言うね、うまいこと言いますね。今日はもうこれでお買いいただいても大丈夫。ありがとうございます、ギャラ分働きました、はいはい、ギャラいくらですか。気になるところですけども、一応、まあ、あの父親も自衛官だったんですよ。おお、すごいね。まあそれもありまして、まあ、体も鍛えられて、まあお金ももらえると、うん、これはたまらんぞと、うん、一石二鳥で、入りました自衛隊は。なるほどね、はい、自衛隊っていうの、俺実は実家の目の前が自衛隊なんで、群馬 の相馬ヶ原の自衛隊っていう、あそこ相馬ヶ原中東地、あれの目の前、そういう、あ、そうなんですか、実家バレしましたけど、大丈夫、いやもうバンバン言ってますよ。いたずらしないで、ね、いたずらしに行きましょう。カプサイシン投げに行きましょう。いやだから本当になんか訓練とかやってて、いつも家のあの窓がビリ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 って振動がすごい、ヘリコプターとか、そうヘリコプターとか、あとなんだっけ大砲みたいなドーンとか、
そんなやったんすかじゃあ。あ、まあ僕はその戦車を扱うような舞台ではないんですけれども、まあ、あの普通科っていう、まあ、一番こう想像するような「北前進ウォー」とかで手榴弾投げた。あ、そうですね、手榴弾は、まあ、模擬弾なんですけども、いや本当に投げていけるんだ、ね、投げますけれども、まあそういうのがありながら、まあ、2年間、まあ、たくまには2年ですね。え、でも2年間で辞めてから YouTuber になったのか、はい、もう2年間のうちに YouTuber として活動しながら、はい、違いますね。自衛官 YouTuber みたいな。自衛官やりながら YouTuber 結構厳しいね。ちょっと厳しいと思いますけど。トムちゃんだいぶ狂った質問してきますね。そんなゆるゆるじゃないよ、別に。一応公務員ですからね。公務員だからね。あんまり変なこと言うから。任務中にこれ、今ここにいます、イエーイみたいな。炎上しますよ。絶対やっちゃダメです。もう今なんか飲み会行っただけでもう怒られちゃうんだから。確かに。そうだよ、公務員ですから。そこで激辛を。まあそのだ自衛隊辞めたのが20歳の頃で、うん、まあ YouTube 始めたらもうだいぶ先間空くんですけど、うん、そこから5、6年後ぐらいなんで、それまでは何を一回その専門学校に通ってです、英語の専門学校なんですけども、いやもうこれはですね、まあちょっとあんま話したくないですよ。じゃ今いやあるじゃないですか、なんかあのちょっと海外かぶれみたいな、英語話しとけばちょっとかっこいいでしょみたいな、そういうのがちょっと入ったんですけど、だったらアメリカ軍に入りゃよかったけど一番早いよ、そしたらちょっとそこまでの勇気がなかったんですけど、まあまあまあ父親に言うよ俺、父親アメリカ海軍だったから。そうなんですか。あー沖縄ですもんね、ポインさん。ガチです。ガチの基地の中で育ってるから。うーわゴリゴリじゃないですか。だから手榴弾すごいですもんね。確かに手榴弾ぶつけられてよくね。手榴弾投げ返したから。いやいや、いきなり、死んじゃう。手榴弾でサッカーやってたから。バカ野郎、できるわけねえだろ。死ぬぞ、命何個あれば、無理ですよ。ね。え、じゃあ、その間が相手の YouTuber。ね、そうです。そのきっかけとかなんか。あのきっかけは、まあ僕その間にいろいろお仕事やってるんですけども、あの個人事業主でその町コンイベントやってたんですよ。町コン。そうなんですよ。流行ったね当時ね。流行った。で最初はそのまあ YouTube を通してその集客のために町コンイベントでちょっと YouTube やろうかなと思って、の知り合いの。まあ、幼馴染 YouTuber さんがいらっしゃるんですけど、青木かのんさんっていうね、まあ、元男の子 YouTuber。 めっちゃ有名な方。チャンネル登録35万人ぐらいいってるんですけども、ちょっと声かけてちょっと YouTube やってみたいんだよっていう、まあ、相談から、まあ、いろいろなアドバイスを受けて、まあまあ、ちょっとその本当にタイミングも重なってマチコンイベントがちょっとダメになっちゃって、じゃあもう激辛ジョニーで、まあ、彼も好きですし、やっちゃおうということで。今に至ります。おー、あ、そんな歴史があったんですね。私自衛隊やってて、はい、あ、なんかこうやって毎日朝早く起きるの嫌だなってよくサラリーマンで言うじゃないですか、満員電車が嫌だから違うものに復職しようみたいな感覚かと思ったら、またそれとは全然違ったんです。そうですね、自衛隊に関してはもともとなんかこう修行のつもりで、まあ、入ったような感じなので、そうですね、まあ、そう、なんかちょっとあんまり大丈夫、炎上しないそれ。それこそ辛口コメント来ちゃうよ。そんなことないでしょ。なんかいや志なくさ、だったらもうなんか天狗かなんかなるよって言われるよ。修行したいだけだったらね。まあまあまあ。志なく。まあそうですね。あ、そうなんですね。まあそうですね。まあ英語もちょっとやめて。もうやめて。ちょっといじめないでくださいよ。ひどいじゃないか。なんかギャグあんのかと思ってた。待って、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 でも俺、もうだいぶ聞きたいことあったんだけど、さっき、ね、47都道府県行ったっていうね、書くだから、僕、沖縄なんで、さっき、沖縄の辛いやつとかって、どうなんですよ。来ましたよ。あの、もういろいろもう回ったんですよ。多分、沖縄去年の12月に回ったんですけど、まあ、大体10店舗以上回ったんですけど、まあ、いろいろ回りました。その沖縄名産のアグー豚を使用した火鍋とか、あとは、ソーキそばですよね、沖縄といったら、激辛ソーキそばとか。もう額に汗を。でもその中でも一番辛かったのが、沖縄の北谷にある、はい、ガドーラーメン。うん、あ、しますよ。はい、あそこ有名です。僕も北谷出身なんですけど。有名ですよね、あそこ。有名です。あそこのなんか激辛ラーメンがものすごくやばかったです。もう沖縄は沖縄のそのあるんですよ、そのあの唐辛子がつけてある、島唐辛子がつけてあるやつが、もう辛いとこって言ったらもう僕は沖縄を推薦しますから。どうでした？もう本当にもうトイレにもう一応食ったんですけど、終わった後が地獄なんですよ。もうトイレにもう、
うずくまって、うん、さんざんな思いましてましたけれども、じゃあトモミンどこだっけ。私は出身北海道だからもう端北海道の辛いのは。で俺ちょうど中間だから群馬だから、ね、あ群馬群馬も北海道も行きましたよ、うん、北海道と群馬の辛いとこは。あ北海道ですと、うん、まあいろいろ北海道もいろいろとハバネロジンギスカンも食べましたし、あ美味しかったです。そんなのあるんや。あるんですよ、探すといろいろ。まあ北海道どこだろうな、ね、広いからね。旭川にある、うん、と中華そば富市って確か名前だったんですけど、そこのねなんか激辛チャレンジメニューがあるんですよ。15分以内に確か食べきれば、無料みたいななんかあるんですけど、そう辛いものだとね、そういうチャレンジメニュー的なのもあるからね。 それはちょっとスープはいけなかったんですよ、もうちょっと制限時間無理で、もうじゃあ順位的にはもう結構上の方じゃん。上の方です、もうトップクラスの。トップクラス北海道とんでもねえとちょっとトラウマになるぐらいの。いや群馬、群馬どんな感じ。群馬ですと、群馬って上州、上州です。上州、うん、名前がね、上州ブライカンうどんっていう。ブライカンうどん、なんか知ってます、お客さん。わ、全然知らない。なんかブライカンって、なんか缶はなんか男の漢字の缶って書いてある。あ、なるほどなるほど。いや、めちゃめちゃ辛そうだね、それ激辛うどん。ブライ、それも、あの唐辛子が大量に入ってて、うわー、もう今ちょっと思い出しただけでちょっと汗が本当だ、ひんやり書いてる。群馬もじゃあ結構トップ。群馬もそんな辛いのあるんですね。あります、まあ、探せばもう全国ありますよ、やっぱり。じゃあ日本全国の中で一番ここはこの県がやっぱ一番やばかったっていうのは、大阪にあります、ホルモン屋さんなんですけども、トリボーズっていう、ね、お店があるんですけども、そこのね西成レッドっていうねラーメンが。西成って、ってその場所がちょっと ねあだいぶディープな場所なんです、スポットなんですけど、そこの激辛ラーメンは僕も本当に無理で、麺すら食べれなかったんで。ジョーブログさんに合わなかったですか。合わなかったんですよ、残念ながら。西成ではジョーブログさんですけども、ね、あの人が今頑張ってる。うわ、もう本当に食べ終わった後はもう本当に、うん、あの腹痛すぎて、ごめんなさいちょっと牛乳買ってきますって言って、コンビニにたどり着く前に商店街でこうやってもう倒れてもう動けなくなっちゃって、本当動けなくなっちゃう、もうダメだと思って、もう死ぬと思って、パパみたいな親の顔が浮かびました。そんなね、あれすごいなってまでやっぱ辛いものは、はい、次また食べたいですね。そうなんですよ、まあちょっと言い方ちょっとあれですけど、麻薬みたいなもんですよ、辛いの。激辛、それでやっぱ激辛好きなんですね。そうなんです、愛してるんです ね愛してます。じゃあそんなね、あのゲスト激辛ジョニー君にちなんでですね、うん、はい、ちょっとねこの曲を聴いてもらいたいと思います、うん、ビヨーンズの激辛ラブ、はい、はい、どうぞどうぞ。おはようございます。そろそろオープンです。今日も一日よろしくお願いします。はい。喜んで。お世辞なんか言わない、辛口な女だもん、でも嘘も言わない、褒めるとこは褒める、ダメ押しの後にきつく抱きしめる、あなたはもうエモ、私の虜になる激辛ラブ、痺れてたでしょ、この愛は刺激的、
俺のじゃねえよ。はい。いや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 。素晴らしい選曲ですね。ね、選曲良かったですね。さすがさすが。誰誰選曲したの。ね、で今までこうね、あのジョニー君の話を聞いて、やっぱりジョニー君がどんなに活動してるかとかちょっとやっぱり気になった。あ、確かに。はい、うん、皆さん見たことありますジョニー君の YouTube？ あ、YouTube は見たことある。僕は今はい、うん、初見です。ね、なんか実際にやっぱり見てもらった方が皆さんにもね、はい、分かると思うので。はい、ジョニー君に選んでもらったお気に入りの一つをね、全部フルでベストセレクトで。YouTuber といったらね、YouTube が飯代わりですから、ね、見ていきましょう、はい、どれぐらい楽しいかちょっとね。怖えな、下げないでくださいよ、怖えな、勘弁してくださいよ、辛口のね、辛口、エッジが効いてますね、だいぶ。ああうまい、ロックだけに続く大渋滞、これがおじさんパワーです。ね、そんな感じで、私も今これから流す YouTube 実際もう見てるんですけど、うん、はいはい、私もこれが流れてほしいなってちょうど思ったら、すごい、ね、両思いってやつですね。そうそう、両思いリクエストが来たので、はい、なるほど、そう、そんな感じなのでね、ぜひ皆さんも楽しんでもらえるかなと思います。はい、はい、さあ行きましょう。じゃあどんな感じなんでしょうか。じゃあジュニ君にこのタイトルコールっていうかね、うん、しても、タイトルある、タイトル、この YouTube のタイトル、激辛ラーメン、はい、じゃあこれタイトル、うん、これタイトルは激辛ラーメン完全なる敗北、無理です、死にます、どうぞどうぞ。ど激辛ジョニーです。今日もみんなの心に火をつけちゃうぞ、やってきました。はい、というわけで今回ですね、名古屋市にあります名古屋辛麺シャチリンさんにやってまいりました。こちらですね、まあ宮崎発祥のね辛麺が楽しめることで今回やっていくんですけども、先日ですね、大食い界のレジェンドマックス鈴木さんのチャンネルの方でですね、6杯ぐらいなんか辛さレベルをじゅんぐり上げてって、なんか爆シャチというものでね、激辛メニューにチャレンジされておりました。動画でですね、マックスさんが、ね、この動画は今井マイケルさんと激辛ジョニーに捧げますとコメントをいただきましたから、私名古屋に飛んでまいりました。今回ですね、マックスさんが食べたね激辛メニュー、爆シャチのね、さらに上の3段階上の爆シャチ会っていうね、とんでもない激辛メニューがあるということで、今回それに挑戦していただきましょう。レッツゴー。一生懸命話してから。愛知県名古屋市にあるラーメンシャチ。今回はこちらの激辛メニューに挑戦ね。YouTube とはいえ、通常の辛さは全6段階。極シャチ会は爆シャチの3段階上の辛さを誇るラーメン。このラーメンには全部で7種類の唐辛子が入る。まずは基本の3種類。甘口唐辛子と辛口唐辛子にレッドペッパー、これらをベースとなる背脂たっぷりのスープに投入していく、3種類の辛子、これはやっぱこんなもんじゃ全然セーフ。
続いて醤油ダレの返しを入れ、これも醤油ダレってはそんなでもないね。そしてハバネロのキャロライナリーから、キャロライナリーザソース好きだ、ザソース来た、知ってます、ザソース来た、知ってます、あれは火傷するやつ、ハバネロ35万カプサイシンソース150、キャロライナリーパー220万、こうなってくるよ、710万、意味がわからない、ザソースのスコビル値は710万で、さっき150とか言ってたのにさ、まあんだからすごい、ね、まだタオパイパイのところでフリーザ出てきちゃったもんだよ、わかりやすいドラゴンボールのいきなりボスキャラ出てきちゃう無理だよ、710万なんで、これ作ってる人乗せないのかな、麺が入れられたらスープを合わせ、ネギ、マスクしてたもん、ニンニク、あ、それ関係ねえか、背脂をトッピングしたら完成、うわー、まあでもこの感じだとまだギリギリカレーで食えそうだけどね、見た目はすごい、名古屋ラーメン写真人の佐藤さんに来ていただきました、よろしくお願いします、よろしくお願いします、さっきだってタイトルで配分を食っちゃってるからさ、もう分かってんだけどね、死にますって強いに決まってるじゃないですか、いただきましょうか、社長、あー怖い、いただきます、社長さんと一緒に、わー、スープ、社長さんは普通の、まあ、3辛くらい、まあ食えるっていう、3辛だよな、いやでも表情変わってない、いやいやいや、これはね、ガチなリアクションなんですよ、これガチなリアクションすごいな、カレーみたいな色して破壊力半端ないぞ、破壊力半端ないぞ、はい、むせてるじゃん社長、3辛でむせちゃってんじゃんそんなに強くないか、あ、すすってる、すすってる、すすらない方がいいじゃん、いやこれも人によるんですよ、この方が美味しそうなのね、やっぱ、まあでも音がした方がね、麺は結構一気にいく派なんですね、麺は結構一度に大量に食べた方がわりかし僕は食べやすいんで、小分けにしてると辛い口の中すぐ痛くなっちゃう、ね、あ、そういうテクニックがあるんですよね、いやでも首振ってるけど大丈夫大丈夫じゃないけど、ね、飛び出しそうじゃん、だってでも実際ルミクの上行ったらどんどん汗がすごい、やばい、これそうかないですよ、初めてこの動画見る方、これはえぐいわ、激辛の人に辛いのは強くないんじゃないかって思われてもしれないですけど、一応いろんな激辛激辛とかそういうレベルじゃない、うん、これは痛い、褒め言葉だったそう、痛いんだよね、本当にカレーやつって味が分かんなくなっちゃうんだよ、うまいやつってね、辛さの中にうまみがあるんだけどね、一線を越えちゃうともう辛いしか分からなくなっちゃうからね、うん、味分からなくなっちゃうんだよねでもうまそうに食うね、確かに一応綺麗には食べようとしてるんですけど、まあ麺玉はずっとで飛び出そうだ麺半分ぐらい取りましたね、行きましょう、ちょっとあれ用して JK、確かにうまいな、え、ジョニーキラー、いやいや、これなんすか、これジョニーキラー、豚軟骨、あ、うまそう、豚軟骨、ソース、いや、ザーソース入れんのザーソースなんで入れんのすごいね、ザーソースこれダメだって、やばいっす、これこんなすごい名前がハッピーだったそのサービス、激辛業界ではザーソースはもうね、死を意味する、豚軟骨とかそういうレベルじゃないわ、ちょっと待って、じゃあ俺、激辛業界でもねえんだよ、でもう本当にね、ザソースはね、食ったことあるのよ、やっぱその場所罰ゲームだからね、あー、これはこのリアクション、もうこの時点でもうお腹痛くなる、あー、もう痛いです、ちょっと待って、これやばいよ、無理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 、はい、無理だ、麺とかもそう、あこれをとどめ刺されちゃったんだけど、入れるわけねえだろ、入れるわけねえだろ、本当ですよ、これダメだ、ダメだ、マジでダメだ、でもなんかね、ガチ出てると、いや、マジで無理っす、マジで無理っす、ふざけないでください、いい加減にしてください、真実にね、動け動けみたいなさ、そう、頑張れって、あ、友達の政権、これ何それ、 YouTube なんですけど、ウーバー系の YouTube、ちょっと撮影手伝った、これが普通の通、なんか一番人気のラーメン、お前もグルか、普通に美味しいです、これ普通に食べます、超イケメン、あ、無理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 、ガチですか、ガチガチガチ、僕頑張って食べてるんですよ、用心な胃袋してないんですよ、ダメだ、あー、マジでダメだ、あー、あー、本当に持って、これはグルカ作ったのだけどな、結果分かってもいいです、みんなで考えて作ったんだけど、作っていただいて、これやばいわ、僕が店行くんで、なんかあの特別にもうジョニーをぶち殺してやろうと、愛の無知です、愛の無知です、ありがたいです、
こういう科学系の YouTuber って他に何人ぐらいですか？ちょうどですよね、ちょっと待って、マジでやばい。最近だと、鈴木亜美さん、鈴木亜美さん、ビートギャザー、これダメですわ。はい、だ。味も口の中バグってそうだもんね。口の中バリシェキナウしてもらってそうだもんね。とんでもない多分。いやちょっとマジこれやばいって。月間体制の人の顔って分かるよね。分かる分かる全然。キャロライナとかスポンサー入ってるらしいよこれ。シレッとシレッとした顔でね。多いですもんね。ネズミ開発したんで余計なことするな。逃げたい私逃げたい。いやマジで西成レッドぐらいやばいっす。さっき言ってたね。さっき言ってた。ちょっと作戦に出ます。ということはもう第2位がもうこれ出てるってことだよね。それぐらいって本当に無理です。バカなんですか？あ、なんかやってる。すいません、ちょっととりあえず精神的にちょっと麺をまず。そう、長年培ってきた技です。ラーメンのスープから使ってる麺を別でやろうとしてる。ちょっと混ぜれるわけねえだろ。あれ薬味は薬味いかないんですよ。これマジでやばい。あ、これ無理だ。ちょっと厳しかったですね。これ無理っすわ。これは量的にはどのくらいなの？普通の一杯ぐらい、それとももっと多い？ちょっと大盛りぐらい。うわ、ガリガリくんうまそう。これガリガリくんうまそう。何食べとんじゃん。もう無理って言った瞬間の社長の顔見た今ね。いや、ニコニコしてたよ。勝った。これ残したらちょっと申し訳ないんで。ノーマークなの全部いけますね。でもガイドもあるわ。レベル違う。さすがに残すのは安いなと思いますよ。ちょっとまだもがいてる。スパイシー T シャツ着てもご飯かなんか言いますか？どこがだ。最初は少なわけないな。激辛ジョニーとしてちょっとさすがに麺だけ残雑草さ入ってなかったらギリギリいけたかもしれない。なんでキャロライナリーパーあたりだったね。いや、追い飯いらないですから。そういうボケいらないですから。もうやめても。なんなのもう。汗かいてる。いけるぞ。よしよしよし、いける、いける。唐辛子だけであの色出ないからね。色でやっぱり全然違うんだ。違うよね、えぐいよね、あれね。粉の色だもんね、ハバネロのね。確かにカレーとかでもやっぱ辛いやつってなんか黒っぽくなってくるね、色がね。もうちょっと体が受け付けてない状態ですね。もう、演技でやつ。やっぱこれ食ってる時っていうのはこの終わったらガリガリ君食おうみたいな思いで食ってるんですか？ガリガリ君くんというか牛乳ですね。牛乳が飲みたいと。無理無理、もう限界だ。お前もラッシーをね、飲んでる辛いですね。乳製品は辛みを抑える作用があるんでしょうね。お疲れ様です。うん、お飯は？あ、お飯なしで。なしで、はい、ありがとうございます。社長完食で。むしろ社長の方が辛いの強そうだ。レベルが違うんだよね。そうですね、全然違う無理だ。ごめんなさい、牛乳飲んでみたい。もう無理だ。牛乳チャレンジ無理。これやっぱり戦いです。もうダメだ。ごめんなさい、牛乳飲みます。あ、そうですね、ローソンの牛乳だこれ。それ見るとこ違いますよ。なんて辛。なるほど。体調壊したりしないですか？いや、もう、ちょっとこれはでも大体牛乳とか今ヨーグルト食べますけど。優しい。あ、優しいね、政権くんが。はい、YouTube でやっ、YouTuber はやっぱり、ね、ちょっと牛乳とヨーグルト飲んでおっしゃってたんですけど。政権くんも同じ。ありがたい。いや、これバイスでやばいですね。僕は無理です。マジで、とんでもないです。これね、食べきれなかったんで、この敵はね、ぜひちょっと今井マイケルさんに撮っていただきたいかなと思うんでね。今井マイケルさん、よろしくお願いしますと。社長さんのチャンネル概要欄に貼っておきますんで、ぜひそっちの方も見てください。社長、今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。あー、なんか俺も本当に汗かいてきちゃって。汗かいてサングラスのこの中にカッコつけて飲んでっけどさ。敗北してんだろ。ちょっとそういうやつじゃないですか。敗北してんだから。破れ去った男みたいな。さすがのように散った男みたいな。そういう感情。タバスコとか飲めよ、あそこで。バカ野郎、飲めるわけないだろ。お腹痛いんですよ。はい、終わりですか。はい。面白いですね。飽きないですね。いや、ご苦労様って。いや、もう。大変だわ、これ。
ね、これ YouTube 登録どん数どんぐらいあるんですか。今 3.5 万人ぐらいなんですけども、いやまあこれからね、これからまだ 3.5 万人の人が、はい、あの敗北を見てもう牛乳飲みたくなってきたよね。あの映像の結果牛乳のプロモーション動画じゃないですか。いやいいと思うよ、牛乳のプロモーション。本当ですか。いやね、牛乳の CM 来たし。そうよ、もうそっち辛いもの食って牛乳飲むみたいな、ね、そういうのがねできそうな。もう今後終わりには必ずね牛乳ってことで。でも他の人たちも牛乳飲んでるのかな。いやどうなんですかね。まあ多分飲んでると思いますよ。そうなんです、はい、知らなかった。そうですね、たまに牛乳嫌いな方とかいるんで、うん、そういった方だとコーヒーとか、まあ、コーヒーの油で辛み成分がちょっと和らぐとかなんかあったりするんだ、うん、コーヒー飲んだりとか、まあ、いろいろその人よりいますけども、うん、はい、まあ、基本乳製品ということで、なるほど、よろしく。じゃあ、いや楽しかったですね。じゃあ、はい、ここであのまた阿部岳さんの歌をいただきたいと思います、はい、エピローグです、どうぞ。
ありがとうございました。いい歌だね、これね。すごい好きなんですよ。初めて聞いた？そんなことない。もう毎回聞いてるよね。いつも聞いてますね。年に何回も聞いてますね。はい、阿部岡さんのエピローグでございました。はい、はい、じゃ最後に皆さんの、ね、告知なんかをしていきたいと思います。はいはい、まずはじめに私からいいですか？どうぞ。私はですね、絵本を書いてるんですけども、絵本のリチャードの指輪とリチャードの日記っていうのがですね、舞台化決定になりました。秋頃ですね、せっかくな告知をするので、ツイッターなどちょっと見てもらえたらなと思います。SNS で。ともみでね、検索してくださいね。絵本作家ともみでお願いします。うん、あとはですね、クラウドファンディングをこれからちょっと、あるエンターテインメントの会社のクラウドファンディングをお手伝いして、うん、でそこで私の、ね、グッズが販売されるので、うん、そちらの方もね、SNS などで、紹介していきますので、チェックお願いします。ね、クラファンでね、見知らぬ人から金を集めようというね。そんなことない、そんなことない。詐欺やるみたいな。早く行けって指示来てますよ。はい、僕はですね、YouTube、やっております。ちょっと一番コロナのあれですけど、コロナが明けたら、うん、今度はね、激辛世界へ、いろいろ激辛料理を食べていきたいなと思います。おそれとですね、僕の大好きな七味唐辛子、うん、七色香り本舗さんのですね、七味唐辛子、うん、これ今ちょっと親方のもとでちょっと修行させていただいて、うん、ちょっともし技を習得したらですね、はい、ちょっとライブ生配信とかやったりしますね。あ、唐辛子自分でこう混合して作るとそうですね。七味じゃあそれこれ七味なんですけど、へえ、辛いですか？ちょっとまあいいですか？まあまあ大丈夫、まあでもドバッとどちょっとストップで言ってくださいよ。いやもう結構言ってる。ああ、ストップって言わないから。痛くない手が。あ、でも香りすごいいい。いいんですよ。香りがめちゃくちゃいいんですよ。うん、じゃあいただきます。いい匂いする。はい、イエーイ。はいはいはい、はい、汚い。まあこの粉でいくもんじゃないですからね、これね。うん、バカ野郎、粉ごといくからだ。いや、普通にこれ香りがめちゃくちゃいいんですよ。これ伝わんないのか残念だけど、すごいんですよ、うん、卵かけご飯とか味噌汁にも合う。食べ方が間違えてるからね。はい、はい、はい、じゃあ、阿部岳さん、はい、じゃあ最後に、はい、じゃあお礼の方で、イベントは4月23日に、主催ライブありますんでよろしくお願いしますというのと、あと阿部岳 TV と YouTube チャンネル、たった150人しかまたチャンネル登録いませんけれども、ちょっとね、塀の中のね、人たちのちょっとお話をちょっとねインタビューしてきたりとかして、楽しい話をあげたりとかしますので、はい、ぜひ見てもらいたいなというふうに思います。そんな感じで阿部岳 TV もそろそろ阿部岳 FM もバカだろ、誰だおい、周りの、ね、時間になりそうですけれどもね、調味料食わしたやつ誰だよ。自分で食ったんだろ、俺のせいにすんな。あっつぁ汗だくだよこれ。本当に暇を飛ばすな、はい、ということでね、阿部岳 FM 本当ありがとうございました。ありがとうございました。本日のゲストは激辛です。いやー、ありがとうございました。どうも楽しかったです。以上、萌え新一でした。違うバカ